接種の予約をしようと思ってもなかなか電話がつながらないというケースが相次いでいます。久留米市ではこうした高齢者のネット予約のサポートが充実しています。代理で全て打ち込んでよろしいでしょうか。はい、よろしくお願いします。パスワードこ、これにしますね。パスワードこれ。タブレットを一緒に操作しながら必要事項を入力するのはネット予約のサポートスタッフ。多分またずっと電話がつながらない。この日は電話がつながった瞬間、電源が切れてしまったそう。久留米市では NTT 回線の通信制限の影響などで電話がつながりにくい状態が続いています。そこで、インターネットとか苦手だとか、そもそも機器を持ってないとか、そういう方もいらっしゃいますし、やっぱり支援した方がいいのではというところで、この窓口を作らせていただいております。今日はおよそ1000人がここで予約を取ることができました。何年間、年寄りけどな、知らんもん。ちょっと扱ったことないから、ネットをね、本当手際よくしていただいてありがたいです。久留米市はつながりやすいネット予約を推奨していて、高齢の家族や親戚も手伝うよう呼びかけています。ここの久留米ホールでいいですかね。実際に70代の母親の予約をネットで取った男性は、最初のきっかけはですね、はいはい、ここの一番下に高齢者の方には若い人とかご家族手伝ってあげてくれませんか。これを見て母親のやってあげようかなって思ったんですよ。今日も叔父の予約を5分ほどで取ることができました。必要な情報は接種券の番号と生年月日。市外からでも予約できます。別に近くにいなくてもできますからね。地元の親の分を代わりにやってあげるっていうのはネットのいいとこですよね。